さあ、早くとどめを刺せ。私には弁慶の他にもあの世で詫びねばならん者を大勢待たせておるのでな。できません。優しいなお前は。だが私はその優しさを信じきれなかった。愚かな兄を許してくれ。兄上、奴を倒す機会は今しかない。この刀を持って行け。私が父上から授かったものだ。今の私にはこれを持つ資格はない。ですが、父上が私に天鋼を託してくれたように、その刀もまた兄上を信じて託されたもの。私はそれを持つことはできません。義経！わかりました、兄上。必ず供養を止めてみせます。すまぬ、義経。まだ門は開いていない。クヨ、邪魔はさせないよ。天界へ魔物の群れがなだれ込んでいる様、そこで存分に楽しむがいい。さあ開け天界の門、我を神々の世界へと誘え。大丈夫ですか、義経様。弁慶、どうして。死体は後ほど、今は奴を倒すのが先です。己、この後に及んでまだ邪魔が入るか。逃がすか。せっかく天界の景色を楽しんでいたのに、想像しい奴らだね。ふざけないでください。もう逃がしませんよ。逃げ
げるものか。ここなら神どもにもよく見えるだろう。お前たちが叩き潰されるところが。貴様一人に何ができるというのだ。見よ、天鋼と魔性金を一つにした。どう、美しい輝きでしょ。これこそ古き神に代わり新たなる支配者となる者にふさわしい輝き。さあ、この姿を絶望とともにその目に焼き付けよ。Thank you.
恐ろしい。鏡を使い異界へ飛ばしてしまうのですな。鏡よ、悪しき魂よ、その深淵なる混沌へ引き込め。禍々しい正気が溢れています。これが最後だ。行こう、みんなの力を一つにして供養魔性金を砕く。うん、うわ